骨密度が爆上がり、骨粗しょう症を防ぐ神習慣3選。これ知らないと将来くしゃみをしただけで背骨が折れるかも。後悔したくないなら見返せるよう保存して。1、かかとを落とし骨が目覚める。少し背伸びしてかかとをストンと落とす。骨は物理的な衝撃で強くなる。骨芽細胞が目覚めて密度がぐんぐん上がる。2、日光を浴びる。天然の骨サプリ。カルシウムは日光が作り出すビタミン D がないと骨に吸収されない。1日10分でもいいからやってみて。3、タンパク質×マグネシウム。最強の接着剤。骨の土台となるお肉や魚に納豆や海苔を一緒に食べてみて。納豆に含まれるビタミン K にはカルシウムを骨にギュッと固定する。今の習慣が10年後の骨を決める。